私たち SDGs スタートアップ研究分科会では、 SDGs 達成を目指す団体の皆様に向けて SDGs 事業の立ち上げ推進に効果的な SDGs スタートアップ方法論をワークショップ形式で体得できるベーシックコースを2019年度から開催しています。2024年度もベーシックコースを開催します。参加費用は無料ですので、ふるってご参加ください。ベーシックコースを修了しますと、PMI 日報支部主催の教育プログラムを受講し、学習成果の評価を受け合格した受講者であることの証明として、デジタルバッジを授与します。デジタルバッジは SNS 等にて共有可能ですので、ぜひベーシックコース修了した暁には、デジタルバッジをご活用いただければと思います。まず、概要欄のページから地方創生 SDGs 官民連携プラットフォームの会員登録を行ってください。会員登録は無料となります。続いて、当研究分科会への参加申し込みを、同じく概要欄のリンク先からお申し込みください。なお、ステップ1の申請が後になる場合は、先にステップ2から行っても構いません。また、丸8の回答の際は、ステップ1の承認回答待ちの場合は、申請済みを、ステップ1の申請の前にステップ2の参加申し込みをされた場合には、未申請を選択してください。以上で、お申し込みは完了となります。皆様のご参加をお待ちしております。